西洋ニワトコは、連服草トコ属の必植物である。小子名のニヒラとは、黒いという意味であり、実はこなすと黒くなることから由来する。ヨーロッパ、西アジア、北アフリカに自生する低木、または小高木樹である。9メートルほどになる。茎には、太い髄があり、葉は、大性、奇数上腹用である。花は、20センチほどの円形になる。 三宝果樹で強い香りを持つ。六から七月にクリーム色の花を咲かせた後、秋に黒みがかった紫色の実がつく。庭コ族の植物は古くから世界各地で薬用に使用される。西洋庭コは葉、茎、花に薬用がある。花は庭コ花と称する木薬で、花の半開きのもの採取して、風通しの良いところで陰干しして仕上げたものである。 葉は、内身や粘座に外用する。花は風、風花粉症、咽頭炎、関節炎の治療や歓迎剤に使用される。風や野尿症に、花 10g を水 400cc で半量になるまで、煎じて、温かいまま服用する用法が知られる。サンブカスニッヒラ l a b 製用ニワトコ、原料辞典、丸善製薬株式会社、ABL 大学養植物園東合大学。 もみじ場西洋にはとこ、植物図鑑筑ば実験植物園エビーババーツシ 1996P85 ありがとうございます。